青山学院大学1年深津みどり君で締めたいと思います。さあ今日も学食をがっちりと見せつけてもらいましょう。締めれるかな。締めれないんですか。締めます。大丈夫ですか。他の方にしてくれてもいいんですよ。3219。青山学院大学1年の深津みどりです。今回15校目東京工業大学さんです。東京工業大学は、すみません、東急田園都市線鈴懸台駅から徒歩5分、横浜から約40分です。こちらのキャンパスは学生数約2700人、面積約210平方メートルと広々としたキャンパスを持っています。そんなここの学食、1階は生協によるカフェテリア方式、大学院生や研究員の方も利用しているため時間差で利用する人も多いそうです。ここの特徴の一つがサラダバイキング、量り売りなので自由に選べます。しかしバイキングはサラダだけではありません。1つ52円からという安さでパンも選べます。このように2つを組み合わせてサンドイッチなんかどうでしょうか。なるほど。人気定番メニューの3品です。このチキン唐揚げ&ハンバーグが人気という学食はなんと3校目でした。小さい一品がたくさんあって自分の好きなもので一つの定食を仕上げられるところがいいですね。それだけではなく期間ごとに変わるここ独自のセットメニューも人気です。このピーマンの肉詰めもボリュームたっぷりの493円です。冷ややっこがついてるの面白いですよね。衣がサクサクで中に肉がすごいしっかり詰まってるんだ。ボリュームあります。今後やろうと思ってるのがオムライスなんですが、オムライスはやはりこの厨房の中でなかなか、作るっていうのは結構大変なんですけれども、少しでもいろんなメニューを食べてもらいたいってことで今回は、オムライスを皆さんに食べてもらおうかな。特別にそのオムライスを作っていただきました。スープとイチゴもついてなんともお得です。他にも素敵なメニューがあるんですよ。学生さんの感想は、意外といけましたね。周りはみんなまずいって言ってたんですけど、おかずだと思わなければなかなかおやつだと思えば食べてみたいんですか。いや、思わないですね。そのメニュー早速作っていただきました。一見普通のコロッケなのですが、その中身がなんとチョコレートなんです。今なら半額の52円です。すごい美味しいです。はじめはちょっと抵抗あるかもしれないですけど、普通にお菓子として食べれます。こちらの学食はピークを避けていただければ一般の方も利用できるので、ぜひ足を運んでみてください。ということで、ちょっと前回の反省を生かして直してみました。おお、すいません。なるほど。値段の高い安いと、あとやはりいわゆる普通の学食、懐かしいような感じのポピュラーなもの、また独自性のものをオリジナルとしてみました。そして今回行ってきた学食はやはり生協の学食ということで、どちらかというと皆さんにとって懐かしいような学食だったので、はい、すみません。これです。はい、以上です。今のはシュールですね。最近シール貼ったと同時にピリピリピリって言いましたけども、何がしたかったんですか。いや、ここですで、ね、よかったんですけど、うん、ちょっと待って、もう一回見せてください。だってシール貼るも貼らないももうそこに東京工業大学って書いてありましたよね。じゃあ名前でもここだよって分かるように。いや、ここにしかなんないじゃないですか。だって字書いてあんだから。そのシールはそこで貼る意味あんま分かんないですよね。貼っといて指させばよかったですかね。もしくは東京工業大学っていう方を貼るんですよ。だから、あ、この中でどこに位置するかというと、この学校はここですってやんないと、もうだって字書いてあんだから、ポピュラーと安いのとこだって思うよね、みんな。思ってた、思ってた。むしろそこでシールがそこじゃない方がびっくりするよ。あれあれ、ダメですか。ダメですよ。なんかちょっと変わってますよね、深津さんは。最終的な着地点がいまいちこうあまりこう、なんていうんですかね、視聴者と気持ちが一緒になれない感じの。はい、いや、でもびっくりしましたよ今日は。学食のコメントの中でまずいっていう言葉がありました。一体どうなるのかと思ったら、あのデザートのことなんですね。そのちょっと、まあ新しいメニューを導入したことで一見どうかと思ったけれども、
意外にバレンタインはやっぱり売れたみたいですよ。ははだけどあれですよ、リポートによりますと、あの理系の学校なんで学生さんは男性ばかりだったっていうことですけど、はい、男性から男性ですか。なんか職員の方が買ったらしいんですよ。その学校の職員の方が買ったりもしてました。女性の職員が、はい、あ、なるほどね。相当大変な学校だなと思ったんだけど、良い男同士でチョコの揚げたものが飛び交ってんじゃないか。はは、惜しかったな最後な、うん、何時間内に入らない、なんかダメですね、うん、ダメですねダメですね、私ときました、ね、完全に自暴自棄に言ってますけれども、じゃあ今日はですね、後半の2連チャン、はい、全てゼロリングという結果で終了したいと思います。はい、深津くんありがとうございました。深津さんありがとうございます。